ナズナちゃん、俺ナズナちゃんに謝りたいんだ。いやいい、もうそういうの終わったから。は？終わってないけど。いいから、終わったんだって。俺、ナズナちゃんと会うまでずっと退屈だったんだ。でも今は違う。私らは全力でお前らの恋路を応援する。ナズナちゃんはどうなんだよ。だからナズナは何が何でもヤモリ君を落とせ。それがヤモリ君を殺さない条件だ。そりゃ楽しかったよ。ずっと退屈だったなんて忘れるくらいに。最初の約束と何ら変わりないだろ。見え張って何でも知ってるふりしてコウ君と遊んだり。だから嘘ついてるつもりはなかったんだ。ごめんね。新しいことばっかりですごく新鮮だった。デートの時は悪かったよ。でも最後はやっぱり楽しかった。だから言わなきゃ。コウ君がちゃんと。じゃあ大丈夫だ。俺も楽しかった。初めてのことばっかりだった。ナズナちゃんもそうだったんなら、二人でずっと新しいこと探せばいいんだよ。俺もナズナちゃんも一人じゃダメなんだ。ナズナちゃん、俺はナズナちゃんを好きになる。だから退屈なんてさせない。俺といよう。ごめん、テンション上がって別の言葉を選ぶ余裕なかった。とにかくナズナちゃんが無事でよかった。コウ君、私もコウ君がちゃんと。本当に殺されるんじゃないかと心配してたから。コウ君が惚れるような吸血鬼になるから。乾杯。仲良くやろうや。